はい、おはこんさつま、うちみでごわす。突然なんですけども、うちがよくツイッターや動画で使っているごわすですけども、まあネットなどでは未だに鹿児島で使われている言葉と思われているらしいネタを見つけたので、今回はそれをやりたいと思います。まあ使ってないんですけどね。まあ鹿児島弁といえば、ごわすや何々丼のイメージが強いというのを聞くんですけども、まあ実際ですね、何々丼は今でもご年配の方が使われている方言なんですけども、まあ一番なのは、西郷丼、瀬郷丼ですね。まあ、誰々丼とか言うことがあるんですけど、まあ、斎藤丼とか、まあ言うと思うんですけども、まあ人名に使われることがあるので、正直、ごわすより丼の方がよく使われているイメージがありますね。名前で使われるので。現代の鹿児島県民らしい語尾は、ごわすではなく、何々モスの方が使われているという話ですね。これ前もしたんですけども、まあ例で言うと、ありがとう下げモスとか、ありがとうも下げモスさみたいな感じで使っているので、まあこっち覚えておくのが良かですね。まあちなみに牛が、まあツイッターや動画で使っているごわすは、バーチャル鹿児島人というのをアピールするために使っているので、まあ、そこは気にしないでほしいでごわすね。ごわす。世界は